この秋行きたい京都のおすすめスポットご紹介するよ。まずはここ、金閣寺。拝観料を払って早速中へ。金閣寺が一番よく見えるここは、観光客がたくさん輝く神々しい金閣寺を正面から見れちゃうよ。道なりに歩けば全角度からも見れちゃう。紅葉もめっちゃ綺麗。少し歩いてお参りするよ。御朱印ももちろんゲット。次に向かったのは平野神社。金閣寺から徒歩11分。桜の名所としても有名。そして最後は北の天満宮。平野神社からなんと徒歩2分。近すぎ。学問の神様菅原道真を祀る神社で合格祈願に訪れる人も多い。御朱印ももちろんゲットするよ。他にも関西の情報発信するのでいいねとフォローしてね。